飼っている方の悩みの多くに犬の飛びつきがあるんですけれども、あれは改善できるんですか？犬が飛びついてくる飛びつき癖がついているときは、避けるっていうのが一番簡単な方法になります。また散歩中に飛びついてくるようであれば、リードを短く持っておいてですね、飛びつけないように準備しておくようにしましょう。また道具を使うっていうのも非常に有効でして、胸と肩でコントロールするコントロールハーネスというのも使うのもお勧めしております。またおやつをあげるときにですね、どうしても皆さん胸の高さぐらいで与えてしまうことがあるかと思いますけれども、それが飛びつき癖の原因になりますので、なるべくワンちゃんの目線の高さでですね、与えるっていうのが非常に大事になってきます。